さあ続けてまいりましょう。久々にやりますよということで、こちら何ですか、何を、運極達成数ボーナス追加、やった525から700の報酬が追加されますよということで、まあ、長くね遊んでいただいている方は結構もう溜まってきてるんじゃないかなということで、結構久しぶりなんじゃないかなって言ったんですね。はい、これ嬉しい。700いきます。でちょっと見ていきますと、525でメダル所持上限アップレベル5、これ4が5になるということですね、うん、550から見たことないやつ経験値アップレベル1、これ何ですか、はい、ちょっと話してますね、はい、で600が星6確定ガチャ玉で700でオーブ100個、うん、ということなんですけれども、うんうんうん、メダル所持上限アップに関してはレベル5でプラス5万個なので、今レベル4だと30万個から35万個になっていくと、はい、結構上がりますね、はい、でこの経験値アップなんですけど、レベル5になると常時 5% アップ、うわーすごい、経験値が加える経験値が常時 5% アップした状態になります。なるほど、はい、レベル5ですね、レベル5の状態で常に 5% アップと、675いってればいいんだ。そうですね、はい、レベル1のまあ多少は効果ありますが、はい、効果はねちょっと低いんですけど、はい、まあ、レベル5で最大 5% いい、またこれあれじゃないですか、ランク上げ税、ランク上げ税は嬉しいですね。あれランク上げてるけど運極そんな作ってないっていう人はもう、まあ、どうやばい、作らなきゃってますよね今ね、どうしようになってるかもしれない、確かに、はい、と今ランクの話が出ましたけれども、うん、こちら